山形チャンネル。元気ですか？どうも K です。今日は高校入試の、佐賀県で出題された、関数の問題について解説していきたいと思います。関数、今日の問題はこちらです。まずですね、 y イコール2分の 1x 2乗という、放物線があります。その放物線上の点 Ax 座標はマイナス2です。またその放物線上に y イコール2分の 1x 2乗の点 b があります。この x 座標は4ですね。で、1番の問題、点 a の y 座標を求めようという問題ですね。これを求めるにはこの y 座標はいくつでしょうというのが問題です。この問題は簡単です。この y イコール2分の 1x 2乗を通る点が a なので、 y イコール2分の 1x 2乗に、点 a はの x 座標はマイナス2です。なのでマイナス2を代入します。となるとy イコール2分の1かけるマイナス2の2乗は2分の1かける4で2となります。答えは、2ですね。次、第2番、直線 AB の式を求めようという問題です。直線の式を求めるときには、2点が分かっていれば、2点の座標が分かっていれば直線の式を求めることができます。で、 A は、マイナス2コンマ2ですね。で、 B が、X が4で Y が分からないという状況なので、まず、B の Y 座標を求めます。これも放物線 y イコール2分の 1x 2乗上の点なので x イコール4を、ここに代入します。すると x イコール4 y イコール2分の1かける4の2乗イコール2分の1かける16 1となり、答えは8になります。で、 A の座標が、はい、点 AB が求まったところで直線 AB を求めていきたいと思います。直線 AB なので1次関数ですね。1次関数の式は y イコール ax+b で、 A のことを傾き、または変化の割合と言われますね。で、 B を切片と言います。切片というのはここです。 x イコール0の時に、y がどこにあるか、y 軸と直線が接する点のことを切片と言います。で、このまず最初に切片ではなくて傾きを求めたいんですけども、この変化の割合、傾きはどうやって求めるかというと、 x の増加量分の y の増加量ですね。x の増加量分の y の増加量で、この傾きが求めることができます。で、 A はこの A の点 A は、マイナス2コンマ2で、 B が4コンマ8
なので、マイナス2から4の間に x は、6増えてますね。で、y 座標は2から8まで6増えてますね。ということで傾き a は1となります。で、この点 a が求まったことで y イコール x プラス b で、点 a をこの式に代入して b を求めます。2足す2イコールマイナス2足す2マイナス2足す b イコール2ですね。で、b イコール4ということで、a が1、b が4で y イコール x 足す4というように、求めることができます。はい、で、この4は B に当たるところで切片と呼ばれるので、ここの数字は、4です。この、直線 AB と、Y 軸の交わるところは、4ということですね。で、最後、三角形 OAB の面積を求めていきたいと思います。三角形 OAB の面積を求めるときに、まず2つに割って考えます。この、この点をどうしようかな、 C にしようかな、この A 直線 AB と、Y 軸に交わる点を C と置きます。置いたときに、三角形の OAC と三角形 OBC を別々で求めていきたいと思います。で、三角形 OAC はこの OC を底辺と言います。底辺で、高さがここですね。と見ると底辺が、4、高さはこの、A の X 軸 X 座標となるので2、この A の X 座標はマイナス2となるので O と A のこの長さっていうのは2になります。かける、2分の1は4ですね。で、次、三角形 OBC は三角形の OBC はこんな感じですね。OBC はまず底辺はここです。底辺なので、4かける、高さがですね、高さがこの B の、X 座標と、Y 軸のこの距離ですね。この距離は4です。かける、2分の1は8となって、OBC の面積は8となります。で、三角形 OAC と OAC と OBC の面積が求めることができたので、足し合わせると4足す8は12となり、答えは、12というのが正解です。
これで授業終わります。根性論なんて嫌いだ。